今日はカイロプラクティックの矯正をしたいと思います。まず最初にどういう症状で来られたか、ちょっとどういうのをやっておられるか、ちょっと聞いてみます。ダンスをやっていて、そのダンスの激しい動きによって腰と左手首を痛めてしまって半年ぐらい通っています。どんな状態ですか？そうですね、なんか先生にやってもらうと治るんですけど、やっぱりそれ以上に激しい動きをしてしまうので結局ね、ちょっと元に戻っちゃったりしてっていうのを繰り返してます。じゃあ今日は見てみましょう。お願いします、はい、よし、もう一回うつ伏せになりましょう。必ず足の状態を必ず見ます。わー、左がすごい短いですね。顔を右向いてください。はい、今度は左、はい、骨盤です。はい、まず骨盤を直しましょう。右側の腸骨が、これが前方上、左側が後方下方です。はい、こちら横向いてください。はい、こちら。これが後上腸骨棘、前方上方はそこから5センチ下、そこに接触をして上の方を固定をして、よっしゃ、はい、反対側やります。はい、今度はこっち側で、左側は足の短い側ですから腸骨が後方下方にずれていますから、下を固定して上を矯正します。後上腸骨棘の外3センチ下方、そこに接触して、下を固定して、 OK、 はい、うつ伏せになってください。よし、まあいつまでよりもだいぶいいよ。本当ですか？うん、この前来た時はすごく悪かった。動けないぐらい。はい。はい。バッチリです。はい。大体真ん中あたりがずれます。はい、こちら来てください。両膝、胸、顔をつい。お腹を下に、もうちょっと下、落とせる？落とせない？だらーんと、そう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 。はい、肩の力も抜いて、深呼吸、吐き出して、もう一回行きましょう。息吸い込んで、吐き出して。うわすごいね、今の。はい、こっち。はい、座って。首周りいいわ。そうですよね。うん、左からやります。して持ち上げて、下方から上方へ。はい、もうちょっと。角度が悪いと全然ダメなんですよ。最初のやる方法と2番目は角度が違う。ボキボキっていう。今度は軸点をやりますね。はい、力。こういう。どうですか、今、感じ。何回やってもいつもびっくりします。ねえ、手貸して、手首。はい、よし、はい、こっち側、はい、よし、はい、手と手を小指とこうやって力入れて、力入る？入れてます。よし、はい、これはちょっと痛いです。痛いね、あそこが痛いです。これ痛いね、これが飛び出してるんです。うん、今ここを治療します。こっち、はい、向こうの方に来て、頭上骨、これが
これ痛い。超痛いです。うん、これを飛び出してますから。うん、今痛いかな、はい、力入れて、これとこれと力入れて、オッケー、すごい、すごい力、これが飛び出したらこの力が弱く、うん、今強い、全然弱くない。そうなんです、今日も一人でこれやって、うん、これがパンってなっちゃったから、うん、先生のところ来ようと思って大丈夫、大丈夫、はい、はい、いいよ、だいぶ良くなりましたね、ありがとうございます、はい、はい、